はようございます。朝ごはんはこちらのうどん屋さんでいただきました。やばい、次の電車発車しちゃう。には岡山駅からスタート。前回動画は概要欄もしくは右上から飛んでください。ついに八雲か。俺もドキドキするぜ。9時5分発だね。え、今9時2分なんですけど。急げ急げ。せめて5分前行動。朝飯食いたかったんや。もっと余裕持とうよ。ちょっと、乗らないの？前面だけ。スーパー役もかっこいいわね。パノラマ側もかっこいいな。そこから乗りましょ。ウプ主？そっちはグリーンよ。ウプ主？もしかして。特急券見るかい？ほい。マジか？グリーンに？それだけじゃないぞ。座席はどこだかわかるか？ってことでパノクロ最前列です。椅子がでかい。座ってる状態だと前が見にくいな。おお、ついに出発だ。泣いてる泣いてる。なんか可愛い声してんな。岡山広いな。前面が垂直。お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。東急八雲5号出雲市行きです。この先止まります駅と同時刻時刻をご案内いたします。次の倉敷には9時16分に着きます。左の高架は新幹線かな。どうだろうね。9時41分、松江11時40分、松栗温泉11時47分、新地11時56分、終電の出雲市には12時8分に着きます。列車前から1号車、2号車、3号車の順に一番後ろが6号車です。自由席は中ほどの4号車と5号車。自由席ももう廃止だね。車内は禁煙です。電気お手洗いでのお煙草もご遠慮ください。貨物ターミナル？女性専用手洗いは4号車にございます。携帯電話のご使用についてのお願いです。車内ではマナーモードに設定の上、通話はデッキでお願いいたします。また走行中列車が左右に大きく揺れることがございます。振り子のことかな？ハクビ線は線形が悪いんだよね。次は倉敷です。出口は右側です。9時16分に着きます。放送終わりにも流すのか。桃太郎だ。青と黄色のコンテナがいっぱいついてるね。これは性能運輸のコンテナらしい。性能運輸？カンガルー便って見たことない？ああ、あれね。倉敷を発車。到着は取ってないのかよ。忘れてました。しっかりしてくれ。
山陽本線とお別れ。白尾線って伏線だったの？途中からは単線になるよ。すっごいカーブだね。弊社前から1号車、2号車、3号車の順に一番後ろが6号車です。自由席は中ほどの4号車と5号車、グリーン車は一番前の1号車です。車内は禁煙です。駅お手洗いでのおタバコもご遠慮ください。また携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はデッキで。今度はすごい直線。次は総社、総社です。出口は右側です。9時24分に着きます。毎回のごとく到着シーンはありませんと。たらこ、乗りたかった。どうせまだ生き残ってるよ。なんてったって JR 西日本だから。それもそうだな。道中橋です。途中駅ではチャイムを鳴らさないんだね。9時41分に着きます。列車待ち合わせのため止まります。雨が降り始めてきたぞ。列車待ち合わせ？伏線なのに？今は単線だよ。どこよここ？備中川も。おい、ちゃんと撮影しとけよ。ごめん。ちなみに、備中高橋から単線になったよ。この席は運転席の音もダイレクトに聞こえるな。ATS 最高。向かい側は何が来るのかな。踏切が鳴ってるね。対向列車が来るのかな。お、なんか来た。国鉄色か。なぜあなたはそんなにもイケメンなの。まもなく発車いたします。備中川もう発車するよ。いい景色ねえ。もう山の中だな。酔わないといいな。結構揺れるね。ウプ主の撮影が下手くそすぎるだけでは？うるせえよ。また交換。ここは？足立駅。足立じゃなくて足立なんだ。ちなみに新見は過ぎたぞ。何をしてんの？早い早い。お、カーブだ。確かに傾いてる気もするわね。
こんなボロに大丈夫なのか？頑張ってくれよ381。列車は宝器大山駅手前を走行中だよ。そろそろ山陰本線と合流するのかな。そうっぽいね。ていうか初見じゃ宝器大山って読めない。安心しろ、ウプ主も編集する時まで知らなかったんだから。駅名読めずに撮影してたのか。しょうがないな。いや事前に調べとくとかしろよ。おっしゃる通りです。なんで鳴らしたんだろ。踏切が第四種ってわけじゃないしね。警笛水鳴標識があるからだぞ。巻き戻してみてみよう。左側に注目。これだ。確かにあるな。ってことで水鳴シーンをもう一丁。いい音ね。ここのカーブを曲がり切ると合流するよ。長いね。ほぼ垂直に突っ込んできて合流だからな。どういうこと？こういうこと。確かに急カーブね。横に線路らしきものが。コンテナがいっぱい積んであるね。宝器大山は貨物の取り扱いもあるみたい。なるほど。黄色いやついる。割と広範囲にいるね。ここは通過だね。止まる特急もいるにはいるみたいだけどね。米子からは境線が出てるんだよね。境線といえば北郎列車だね。時間があれば乗りたかったけども。また今度かな。多分これは日野川とかいう川だな。適当すぎわろた。揺れるねー。この時は本当に車両が結構揺れたぞ。よいそう。ああ、人力いい。あれ、北郎列車じゃない？そうだね。なあなあ、友人 N。米子で降りて乗りに行かね？お前、バカじゃないの？こんなに快適なのに途中で降りるとかどうかしちゃってるよ。私も降りたくないわよ。こんなに気派乗りたいの俺だけかよ。運転手さんが立ってる。ここで乗務員交代かな。ほら、ウプ主の大好きな気派がいっぱいいるわよ。乗りてえよ。別の北郎列車も止まってるね。あれって塗装だけ？他に何か違わないの？車内も例えば座席に妖怪の絵が描いてあったりするらしい。そうなんだ。乗ってみたいわね。今更かよ。もう米子発車しちゃったんだよ。あら残念。
噂のエチケット袋でも。あるのかな。しっかりトイレとは別に洗面台が用意されてるね。あったやっぱり吐く人いるのかな。そんなに酔わないよね。それは霊夢が乗り物酔いしないだけじゃ。まあウプ主もしたことないけどね。記念に1枚もらっていこうとか言って吐いちゃったりして。吐きたくないな。お、裏側には使い方も書いてあるな。友達にお土産これに入れて渡そうかな。最低だよお前。なんか向かい側豪華じゃない。ほらキロって書いてある。へえ、アメツチっていう観光列車らしいぞ。そうなの。ウプ主も知らなかった。時刻表にも載ってた記憶がない。もしかしたら密かに三陰線のページに載ってたのかもよ。まあウプ主は三陰線のとこあんま見ないし、そうなのかもね。松江を出発、もう少しで出雲市かな。長かったようで短かった。そうだな。うわぁ、新事故だ。ちょっと天気がな。いやぁ、でも広いなぁ。海みたいだね。雨だ。雨の降りしきる中、無事に新寺に到着。玉造温泉スルーでわろた。まあしょうがないんですね。声が変わってる。さっきまであんなに可愛らしかったのに。列車は出雲市に向けて爆走してるぞ。スピードメーター見てみ。うーん、見にくいわねー。ここが80で、こっちが100で。ってことは今120キロ？そういうこと。381系も大変だねー。引退まであとちょっとだから頑張ってくれ。ていうかまたいつの間にか単線に。実は松江から単線だったりするぞ。忙しいねー。いやー、それにしても特急でこの景色を見れるのもこれで最後かな。そうだね。273系もパノラマつかないかな。ついてもグリーンじゃない？じゃあ当分乗れないな。まあ、普通車にしたら今よりさらに競争激しくなるんだろうな。グリーンでちょうどいいのかもね。お、もう到着か。さすがに3時間ぐらい乗ってるし、長かったねー。グリーンで快適だったけどね。このカーブしながら登っていく感じ、いいなぁ。外から見てもかっこいいんだろうな。うおぉ、ガッタガタ。浜田っていうところも結構遠そうだな。ウプ主、多分機動車だよ。池ってことか、鬼畜だな。むしろここまでだったら IC で乗れるんかいな。右に合流してきた線路は市畑電車の線路だね。この後乗るんだね。そうだよ。やったぜ。あれは出雲科学館パーク前駅だね。出雲科学館パーク？面白そうね。着きました。
下ホーム中ほどのエスカレーターは上り専用です。改札口へはホーム前側の階段またはエレベーターをご利用ください。単線なのに2面4線とは、なかなかに豪華なことで。そんなにホーム使ってるの？って言いたい。まあいいんじゃね。岡山から3時間とちょっと、快適なグリーン車の旅はここで終わりでございます。ふう、楽しかったー。ちなみにこの後はどこへ？バタデンにでも乗ろうかなと、っていうか出雲大社に行ってみたい。ウプ主も恋愛とか、そういうの興味あるんだ？うるさいな彼女できないウプ主の心に傷をつけるんじゃないよ。かわいそす。はい、今ここがウプ主が来たことがある最西端です。前見に行こうか。岡山でバタバタだったしね。紫色もかっこいいなぁ。復刻塗装っていいわよね。273系も381系みたいにいろんな塗装出たら面白いけどね。出るかなぁ。まあまあ風強いわね。ちょい寒いな。お、あそこもスーパーヤクモだ。あ、出発しちゃった。もうちょいちゃんと写真撮りたかった。しょうがないね、諦めてください。こ。小学生かよ。心はいつも子供のようにキラキラしてるんだ。嘘つけ。やはり歯は良き。そうだね。無駄に広い。とりあえず駅名標も写しとくか。はい、改札を出ました。さてと、今回の動画はここら辺で締めようかな。鉄旅実況にしては短めね。いや、短い方がいいのかなと。なんで？どうせ編集が長引くからとか、そんなんだろう？いや、そんなことはなくて。ちゃんと編集しなさいよ。ごもっともです。ということで、うちのウプ主が本当に申し訳ございません。ということで、次回の動画は出雲市から。お楽しみに。もしよければ高評価チャンネル登録お願いします。ご視聴ありがとうございました。